はようございます。今日は12月3日です。メリークリスマスあと21日間でクリスマスですが、クリスマスシーズンはフィリピンでは5月から始まりましたよで、今から外に行ってコーヒーと食べ物を買いに行きます。昨日私の弟が私の家で寝たので、弟が食べれる食べ物を買いに行こうと思っています。今もまだ寝ているんですけどバドミントンの練習ですごく体が痛まってるみたいで、バイトが終わったので今から弟とレッスンに行きます。月曜日から出張行くので、その出張の時に会える人たちにダバオのお土産を渡そうと思って今から買い物に行きます。私のチームの中の10人が一緒に出勤するので、彼らにあげるお土産を買ってきました。これは、ダバオコーヒーです。美味しいらしくてみんなのために買ってきました。はい、で一番美味しかったのがこれだそうですが、もう在庫がないのでもういろんな種類買ってきました。私が買ったちっちゃいスーツケースなんだけど、私の服とこれ全部入れるかちょっと不安ですが、多分入れるんじゃないかな。頑張ってみますでユニクロでもズボンを買いました。長い間ずっと在宅勤務してるからオフィスのための服がなくて1着買ってきたんですよ。でこれが、ダバオのチョコレートです。日本人の担当者にあげようと思っています。これなんですが、これはバナナ味のカカオで作られているチョコレート。これはマンゴーです。どんな味でしょう知りません。私も食べたことないので。今は洗濯してるんですけど洗濯しながら私のものを片付けたんですね。整理したんですね。でももう服入れるとこない。どうしよう。もうコーヒーだらけです。コーヒーやばい
そしたら大きいカバン持っていった方がよかったな。これ買わなくてよかったな。コーヒーが多い。明日の準備ができましたよ。で、このぬいぐるみちゃんは持ってきます。一緒に寝たい。アヒちゃんです。アヒルだからアヒちゃん。にゃ、頑張ってね。この前行きたかった。SB19 の。もうダメですよ。売り切れです。今日はバイトとか全部やることできたのでアニメを見ます。まずは私が一番好きなコナンです。世界一一番好きなのがコナンです。これこのサイトで無料で見れます。周辺させていただきますね。お待たせし